ゲーム実況者。それは、ゲームをプレイしてる様子を喋りながら、動画投稿や配信を行う人たちのことを指す。アクションゲームやシューティングゲーム、ロールプレイングゲームなど、様々なジャンルでたくさんの実況者が活動しているが、そんな実況界隈に、突如彗星のごとく現れたのがこちらのゲーム。おまじ果物同士をくっつけることで、よりランクの高い果物を育てていき、最終的には一番ランクの高いスイカを作り、フルーツがはみ出すまでのスコアを競うゲームとなっています。見た感じただのチークゲームみたいなんだが、本当にこれが流行ってるのか？このゲーム、2年前の2021年に発売されたんだけど、9月28日現在、スイッチのダウンロードランキング1位。様々な実況者が動画投稿、配信などを行っており、世はまさに大スイカ時代と言えるわけですよ。ねえ大スイカ時代って何？とまあそんな前置きはさておき、今回は流行りのスイカゲームをやっていくのですが、ちょっと前にイカゲームが流行ったと思ってたら、今回はスイカゲームか。ただこのゲーム、正直実況するにあたって結構な問題点があって、私がパズルゲーム下手すぎて、あまたの指示中が湧きかねない、無自覚な嵐コメントで、コメント欄が地獄になりそう。無自覚な嵐？そんなアガツマガツチみたいなもんじゃないのよ。そこで、ゲームに緊張感を持たせるために、今回持ってきた企画がこちら。スイカを作るまでに溜まった果物を、リアルで全部食べなきゃいけない縛りー。ほらスイカゲームって、終了した時こんな感じの画面が出るじゃないですか。スイカができるまでに溜まった果物を、全部買って美味しく食べるというのが今回の企画です。これって経費になりますか？果物集めにめちゃくちゃ時間かかって、4日間ぐらいいろんなところ走り回ってた。まあ今回はしそうなんで、適当にやってくか。なんか隣で、リアルスイカゲームが開催されてる気がするんですが気のせいですかね？多分こっちの方が臨場感あるかなって、急遽実写枠を準備させてもらいました。白い手袋してるから、マスターハンドとクレイジーハンドにしか見えない。まあこんな企画を考えて、実行しようとする方がクレイジーだと思うけどね。それじゃ、次はブドウを動かしてっと。ブドウの取り方雑すぎて、早速果物が大変なことになってるぞ。とりあえず最初なんで、適当に果物をボイボイ落としてくよ。映像を見ながらリアルタイムで果物を置いていってるけど、めちゃくちゃ忙しいので多少のラグがあるのは許して、特にブドウは、持つのが大変なので移動に時間がかかりがち。もうすでにオレンジが出てるのに、ようやく今ブドウ動かしてるもんね。とまあ、普通にプレイしてたけど大体こんな感じか。スイカができなかった場合、この瓶の中にある果物の数を計測していき、最終的に溜まった果物の総数を、すべて購入して食べることになるよ。しそうだからよかったけど、失敗するたびこれくらいの量食わなきゃいけないの地獄だろ。今のまま企画をスタートしたら、果物を買いすぎて破産するのが目に見えてる。スイカゲームが原因で破産とか、裁判所の人もびっくりするだろうな。ということでとりあえずこの1週間、スイカゲームの特訓をすることに、1日平均3時間以上プレイして、このゲームの独特な物理演算を理解するに至りました。めちゃくちゃやり込んでて笑う。そのせいでスイカゲームの BGM の幻聴が聞こえるようになったし、夢にも出てきたけどまあ特に問題はなし。頭の中こんな感じになってそう。ということで早速左側では、果物が置かれていってるけど、ここで今回買ってきた果物たちを軽く紹介していきます。エヴァオタクじゃなくて殺意枠、このゲーム最大の問題児、サクランボを、おいきなり缶詰じゃねえか。今回の企画、なるべく缶詰だけは使わないようにって考えてたんだけど、サクランボだけは結局最後まで、見つからなかったので妥協案の缶詰です。一つでも欠けてたらとんでもなく足りないし、まあそれは仕方ないか。ちなみにこの缶詰、なぜか持ってる缶切りじゃ開かなかったんだよね。やっぱ2代目メルクが作った、金の缶切りじゃないとダメか。トリコのゴールドラビリンスとか誰が覚えてるんだよ。あとの果物はご覧の通りです。サクランボしか紹介してないやん。なんか急に、説明のやる気なくしたけどどしたん？説明の秋。そんな丸々の秋みたいな言い方やめろ。ちなみに私が今立ててる目標は、編集の秋です。飽きてるのか飽きてるのか、どっちなんだこれ。画面に目を戻すと、いい感じに桃までいけてるっぽいね。左の再現映像とのラグが、テザリングでプレイする音源ぐらいあるけどな。思ったより考えずにポンポン置くから、左の映像がマジで間に合わない。ほらほら、真ん中のリンゴはもうなしになったぞ。待って、その前にここのサクランボとイチゴ。あ、もう、逆だったけど、どうせすぐ消えるからいいや。なし。それはそれとして、今んところ動画的な見どころないから倍速するわ。オンデマンド需要で再生速度上げる学生かよ。正直このゲーム、ただゆっくり実況を作るだけじゃあまりに絵面が地味だから、とか言ってる間に、盤面にはいよいよパイナップルが誕生。ここでサクランボを置き忘れたことに気づいたから、こっそり置いていこう。っていうかやっぱ置くたびに思うけど、マジでブドウでっかいな。ブドウは今回の企画においてかなり気をつけなければいけない存在で、果物としての単価も高いし、その割にはよく落ちてくるからマジで気をつけないとやばい。メロンみたいに高い果物は他にもあるけど、ブドウはこの小ささゆえ、盤面にも残りやすいと。ブドウは好きだけど、お財布的にはかなり厳しいから気をつけたいところだね。あれ、なんか等速に戻ったぞ。そんなこと言われても、特に今見どころなんてないと思うけどな。いやー、マジか飛ぶかあれ。正直だいぶいい感じにできてたから、一発スイカも全然ありえたんだけどな。まあただ、ルールは絶対なので仕方ない。ということで上から、イチゴ3、ブドウ2、みかん1、オレンジ1、メロン1がストックされました。練習のおかげで思想よりもだいぶ良くなってるけど、それでもこれか。
くじけるな、落ち込むな、ぷよぷよするなということで次のゲーム。なんかそこにみかんのヘタが落ちてるけど、あんま気にしないでください。オレンジで雑にごまかそうとしてるけど、隠し方下手すぎだろ。今回はちょっと、真ん中に不純物があるけど、おおむね順調に進んでるかな。ほらほら、梨がつっかえてんぞ。他の小さい果物もどんどん変化してるから、そっちは少し後回しにしてた。やむなし。正直このゲーム一応練習はしたけど、行って行ってずっと考えるの疲れるから、割と直感とフィーリングで、置く場所とか決めがちなんだよな。お、失敗した時の予防線か？ちなみに今の盤面は、スイカゲームであんまなっちゃいけないような盤面です。でかい果物を離れた場所に作ると、かなりくっつけるのが困難なんだよな。しかもここで、リンゴでみかんを封鎖する謎プレイング、ここがニコニコ動画だったら、今頃は？コメントで埋め尽くされてるな。ちなみにこのチャンネル、過去にニコニコに動画を投稿したことがあるんだけど、動画のタグにさやの歌って付けられて、それ以来動画投稿しなくなっちゃった。一番最初のコメントがアンチコメとか、いくらなんでもかわいそうすぎる。っていうか今回、さすがに置き方がひどすぎないか？もうあの左端の桃は諦めて、別の桃を作った方が良さそう。序盤適当に進めたツケが、中盤後半になって大きく影響してくる。スイカゲームは、人生の縮図そのものだったのか。なんか言ってるよこいつ。先生に怒られるのが怖くて、宿題忘れたこと黙ってたらもっと怒られる的な。ちゃんと正直に謝らないのが悪い。窓ガラス割ったのを友達のせいにして、後でバレて校長室に呼ばれた的な。待ってお前とんでもねえクソガキじゃねえか。少し不安な点はあるけど、あの状況からにしてはよく巻き返せたんじゃない？あれ、なぜかまた倍速が解除されたぞ。いやいやいや、マジでこの BGM 流すのはまずいって。あ、あ、なんて声。出してやがる。みかんを置いたとき、あ、これブドウ飛ぶんじゃないとは思ったよ。でもそう思ったときには時すでに遅し、みかんはすでに、私の手から離れていたっていうね。ただ右側に落としても、かなり厳しい盤面だったし、こればかりは何も言えねえな。まあポジティブに考えるとするなら、最終盤面の果物の数がかなり少なめに追われた。この縛りではもうクリアできそうになかったら、あえて飛ばして失敗するのも作戦の一つなのかもな。ということで今回は、さくらんぼさん、ぶどう1、みかん2、りんご1、梨1、桃2、パイナップル1がストックされました。ついにスイカ以外の全ての果物がストックされてしまったか。さすがに次でクリアしないと、しばらくもやし生活だけじゃ済まないかもね。そろそろ終わらせたい第3試合、尺の都合で、今までより2倍ぐらいの速度に早送りしてのお送りとなります。サラマンダーよりずっと早い。ここでスイカを作ることができないと、金銭的にも編集的にもきつい。もう動画で、話すこと何にもないもんな。近所の青果店に通いまくった影響で、店のおばちゃんに顔覚えられた話でもする？ここのブドウ全部くださいとか言ってたし、そりゃ顔の一つや二つ覚えられるでしょ。個人的には、ここからここまで全部クレオできたので、とてもにっこり、ただしお財布はげっそり。っていうか10倍速にすると、余計実写とゲーム画面のラグが目立つよな。これでも6回ぐらい撮り直して、一番いいのを採用してるんだけどな。ずっと果物を動かし続けてたから、正直この時だいぶヘトヘトだった。でもまあ、メロンと桃ができてるし、今回はスイカまでいけそうだな。ここまで来たら、置きミスやよっぽど果物運が悪くない限りいけるとは思うけど、このゲーム、カーソルが右端に行くと、自動で左端にワープするバルーンファイトシステムを採用してるから、油断してるとガチで事故るんだよね。ほんまこの仕様だけは改善してほしい。盤面に目を向けると、メロン、パイナップル、梨が隣接している盤石の構え。よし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 、これはかなりでかい。ここまで来たら、いらない果物を左に捨てて、繋げていけば大丈夫なはず。なんとか致命傷になる前にこの企画が終わったんだ。いやー、一時はどうなることかと思ったけど、なんとかなってよかったよかった。最後の締めに、探し回ってようやく手に入れたスイカをポン。10月ともなると全然売ってなくて、マジで見つけるの苦労したわこいつ。もうほぼ諦めかけてたけど、最後の最後に立ち寄った店で奇跡的な発見。これが見つからなければ企画没だったから、見つかってほんとよかったよ。ということで、最後にスイカができるまでの果物を追加して、いよいよ企画終了。果物の総数はこんな感じ。まあ今回の試合を再現するため、ここの数より多く買った果物も多いけどな。というわけで、スイカを作るまでに溜まった果物がこちらです。主役のはずのスイカより、ブドウの数に目が行くのは自分だけだろうか。なんなら最終確認の段階で、ブドウ一つ足りなかったからわざわざ買い足してるからね。とまあ、何はともあれ今回の動画はこれにて終了。普段はアモングアスや、その他もろもろのゲームを実況しているので、ぜひ興味を持った人は、チャンネル登録高評価等を押していただけるとありがたいな。あともしかしたら、今回買った果物を使って何か料理を作るかもだから、自分のサブチャンネルも、もし興味があったら覗いていってください。それではまた、次回の動画で。ここまでのご視聴、ありがとうございました。